皆さん、小説好きですか？自分でも書いたことがありますか？書いてみたいと思ってありますか？若月ひかるです。今日はですね、春夜社ノベル大賞の新人賞の受賞作の受賞傾向みたいなことを話したいと思います。氏家さんが春夜社ノベル大賞のカズレーザー賞を受賞いうことで、それでちょっとね、受賞作を眺めてたんですよ。そしたらね、なんかちょっと特徴的なことがあって気になることとかがあったので、私なりの分析をね話したいと思います。春夜社ノベル大賞は2015年から始まって、今年で8年目です。次が9年目やね。大賞と準大賞、もしくは大賞と佳作みたいな感じで、1回の募集で1作か2作デビュー作が出てます。私この中で読んだのは2020年の準大賞のやつです。これはね、ちょっとすごい、なんていうのか、特徴的なっていうか、少年院でダンスする話なんですよ。ちょっとなんかあんまり少女小説っぽくなかったですね。ちょっとこれ私の分析なんですが、順番にね、ジャンルとその後の出版点数みたいなを順番に話します。2015年の大賞、これは少女小説王道ですね。これが15冊出版されてはって、長いシリーズも出てはって、順調に本が出てはります。準大賞の方、ミステリーで6冊出てはります。1年に1冊ぐらいの割かな、作家としてうまいことなんとかできてはるかなみたいな感じですね。2016年の大賞はお仕事小説でした。キャラ文芸の王道ですね。これは10冊出版してはります。2017年の大賞はほっこり系の一般小説で、オレンジ文庫は3冊だけやけれども、他の賞いっぱい取ってはって、他の賞でいっぱい本が出てます。2018年の大賞は時代小説です。ちょっと異色な感じですね。これが、3冊出てます。で、佳作がホラーもので、これも3冊、もう一つ佳作があって、これは大正時代っぽいファンタジーと言えばいいのかな、これが2冊出てますね。2018年は全部なんかあんまり少女小説っぽくなかったですね。2019年の大正は現代物で引きこもりの少年物です。2冊出てます。で、佳作がですね、お姫様物で少女小説ですね。王道の中国の話、蛮族に嫁ぐ中国のお話、お姫様のお話がもう1冊出てます。現代引きこもりものが3冊で、佳作も3冊、ヒストリカルも中国の蛮族に嫁がはるお姫様の話が3、2020年の準大賞、これ少年院でダンスをする話、その後2冊出てあります。増刷かかってるかどうかまでは分からへんねんけれども、これだけ見てたら割と尖ったものを選んではるような気がします。あんまり少女小説っぽくなくても面白い小説っていうんですかね、大賞にふさわしい小説があったら、少女小説っぽくなくても受賞させてはるみたいですね。やっぱりその残ってるっていうか、作家として生き残っていくのは少女小説の王道をちゃんと書かはった人なんじゃないかなっていう分析ですね。私の分析ですけれども、ちょっと最近この春夜社ノベル大賞以外でもそうなんですが、最近ね、なんかこう、なんて言えばいいのかな、こう新人賞で重厚なものを選ぶような傾向がちょっとあるなと私思ってるんですよ。多分やけど、ウェブ小説が流行ってるから、ウェブ小説の新人賞で軽いもので、それからウェブ小説っぽいもの、王道なものはウェブ小説で選ぼう、それ以外のウェブ小説では絶対にポイント取れなさそうな小説を新人賞で選ぼうっていう風にしてはるように私思えるんですよ。ただね、それで、ね、デビューしてもやっぱりね、少女小説、やっぱり読者さんが好きなものをちゃんと、王道をちゃんときちっと書かはる人が生き残らはるんちゃうかなって私は思いました。今ね、新人賞の傾向ってどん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 変化するんですよ。で、傾向を読みながらその傾向に合わせて小説書くっていうのはなかなか大変なことやねんけれども、私は傾向の分析とかをしたいなと思ってます。これからもね、ちょっと傾向の分析とかしたいし、あと新人賞取らはった小説とかも読んで、その感想とか、なんでそれが評価が高かったのかみたいなこととかも私なりの分析でやっていきたいなと思ってます。ほなね、お好きに。またね、バイバイ。